も、宮園智恵です。5月5日は俺の誕生日ということで、今年は京都で過ごしてるよ。久々の実家帰省ってやつ。双子の兄貴のカナエと合同で誕生日会、家族で誕生日会なんて十何年ぶりにやった。普通に照れくさかったわ。でも家族がみんな笑っててさ、まあこういうのも悪くないのかなって思ってる。あと色の葉のメンバーからはたくさんお祝いの連絡が来たね。パーティー開いてやるから早く東京戻ってこいとか、うざすぎ。言われなくても来週戻るわ。まあそんな感じ。今年の誕生日は賑やかだよ。あんたらも楽しく過ごせるといいね。じゃ、また。